というわけで、電子レンジが昨日ね、電子レンジ買ったので、それをね、とりあえず置くっていうのをやっていきたいと思います。すごいな。とりあえずね、これはここに置かせていただきます。すごい。どれだ。この線はどれなの。この電子レンジの線はどれ。すごいな。ちょっと服か。やつはすごい。
信法を成立するなど法整備を進めてきました。横浜市や大阪府と市、和歌山県、長崎県が誘致に名乗りを上げ、アメリカ・ラスベガスや中国・マカオでカジノの運営実績のある海外企業が事業者として関心を寄せています。菅官房長官は、政府としてはできるだけ早期に IR 事業による効果が実現できるよう着実に進めていきたいと行こうか。推進する方針を表明しました。一方で自民党の中堅議員は、この状況でカジノを推進するのは不可能立ち止まったものがいいと指摘しています。立憲民主党の安住国対委員長は、閉会中審査をやるべき案件とした上で、カジノ実施法の改案を求めるポイントを決め、来年の通常国会で提出すべき地域に配慮しています。はい、IR 事業は成長戦略が目玉戦略。お、こんなにここにはちょっと軽くそう。すごいね。症の人が増えていったり、そこに政治家が群がっていったりというような様子を本当に呈してくるようだったら、IR 疑惑じゃなくて IR 地獄になっていくんじゃないですか、そのうち。はい、さあ、そして安倍政権への影響です。朝日新聞です。IR 汚職、政権の責任追及とあります。秋元氏は二階幹事長が率いる二階派に所属。二階氏は政権そのものが関与したわけではなく、別の問題。これを飾る出番です。飾るっていうのは言い方あれけど、なんか割れた。どうやって出せばいいんだろうな。どうやって出せばいいか。
条件が揃いそうなんですね。これで北日本や北陸を中心に大荒れの天気となりそうなんです。と言いますのも、今年の冬はですね、例年以上にこの南の暖気が力が強くてですね、北上しているんですね。そうですよね。なかなか寒気が結構取られませんので、関東でも寒気が多くて、しかもスキー場が厳しくなっているというのもあるんですよね。一時的にこの寒気が落ちてきても、すぐ暖気がこう跳ね返してしまいますので、大雪となっていることが今シーズンは少ないんですよね。大阪はこれがそうなんです。どうやらそうなりそうでして、では、大晦日の天気図で説明いたします。その原因となるのはこの北海道の東の低気圧です。この低気圧が30日から31日の大晦日にかけて列島を通過していくんですね。低気圧が海上に抜けるタイミングでこんな感じ。開いたままでも開いたままさすがにならないんだな。じゃあ気になる電気代のメーター上がり。今ねストーブもついてるからちょっとあれだとは思うんだけど、それにしては結構出てきたな。ぐるんぐるん出てきてね。こんな感じか。いつの間にか終わってたはい、というわけでお送りさせていただきました。ではまたお会いしましょう。この後午前9時からあけみよモーニングタイムです。